はい、今回の動画は Excel でセル幅を変更してもグラフのサイズが変わらないようにする方法をご紹介します。で、どういったことかというと、今回で言うとこの表の下にですね、このグラフを配置してますけども、これをね、作った後にですね、上のこの表のセル幅を変えるとですね、下のグラフのところも連動してですね、サイズが変わってしまいます。それではちょっと試しにやってみたいと思うんですけども、じゃあこの B 列から G 列、ここのセル幅を少し変えてみたいと思いますんで、こちらを選択してちょっとね、わかりやすく小さくします。はい、そうすると見てもらってわかるようにグラフのサイズもですね、上のセル幅を変えたのと一緒にですね、小さくなってしまいました。で、もちろんこの後にですね、自分でね、このグラフのサイズをもう一度変えてもいいんですけども、Excel では設定を変えることによってですね、このセル幅を変えてもグラフがですね、連動して大きさが変わらないようにすることができます。それではその設定方法なんですけども、じゃあちょっと幅をもう一度元に戻してですね、まずはこのグラフの方を選択をしてください。そうするとですね、この上にですね、この書式タブっていうのが出てくると思いますんで、こちらをクリックします。次にこの中のこのサイズっていうところの右下のこのマークのところですね、マウスのポインターを持っていくとサイズとプロパティというふうに出ますんで、こちらをクリックします。そうすると、この右側にグラフエリアの書式設定っていうのが出てきますんで、この中のこのプロパティというところですね、これ今ね、表示されてますけども、場合によってはこの隠れている場合がありますんで、その場合はこのプロパティというところをクリックをして表示をしてください。で、次にこのセルに合わせて移動するがサイズを変更しないというところですね、ここにチェックマークをつけます。これでセル幅を変えてもですね、グラフが連動しなくなりますんで、じゃあちょっともう一度やってみましょうかね。じゃあ先ほどと一緒で B 列から G 列のところのセル幅を少し小さくします。はい。そうするとね、これ今見てもらってわかるように、先ほどはですね、グラフのサイズも一緒に小さくなりましたけども、グラフのサイズは全く変わらずにですね、表の方のセル幅だけを変えることができました。はい。といったことで、今回ご紹介した設定方法ですけども、表とね、グラフを作った後にですね、表のセル幅とかをですね、変えたいというケースは結構あると思いますんで、そんな時はね、この設定をしといてもらえると便利かなと思います。それでは今回の動画は以上になります。今回も動画を最後まで見ていただきまして、ありがとうございました。